星の森オートキャンプ場、これめちゃめちゃ人気のキャンプ場ですよ。古着。これですか？なんか建物しかなかったんですけど、そのいやもっともっとだいぶ遠いです。ここからは高規格のキャンプ場でするような、もうすぐに予約しんとすぐ満帆になるよ。なんか普通のテント場ってなんか500円とか1000円でテントが一張り張れるっていうイメージ。いや私もそうなんですけども、ほとんど安い格安しか行ってないけど、高規格のキャンプ場は違いますよ。なんか雨降りそうな。めちゃめちゃ雨っぽい。もう雨でさえタイヤつかないですよ。ターフがあればその下でっていうのなんですけど、さすがにセルトじゃここに看板が、ここ左ですね、岩倉ダムキャンプ。ここ左。あれ薪600円ってどこで買いました？カーマン DC カーマンがやっぱ安いんだ。やっぱアルペンで買ったからな。1000円ですよ。だって僕も安いやつないから、みんな1000円だったの。めちゃめちゃ大きいとかじゃなくて、なんかすごい量が入ってるとかじゃなくて、いや同じぐらいしてますね。なんかそのカーマでも2種類あって、木の材質によってはもうあと150円ぐらい高くなるんですよ。何が違うんですか？いや燃え方が違うんじゃないですかね。いいやつ買ったんですよ。だったらおよそ200メートル先、目的地は左側です。多いな。多いわすごい。目的地は左側です。快適ですね。ここどうやって結んでるんですか？あ、一緒か。ああ、なるほど。うまいですね。なんかテントみたいな、これだと。横に引くのがあるんですかね、どっちも。いやいや。ないですね。